ルーシッドモーターズは4月末から新型電動 SUV グラビティの顧客納車を再開します。この車両はアメリカ市場での成功が期待されており、同社にとって重要なマイルストーンとなります。グラビティは7人乗りの SUV で、昨年11月から予約を受け付け、12月には従業員向けに初回納車を行いました。臨時 CEO のマルク・ウィンターホフ氏は生産を加速していると発表。米アリゾナ州の工場からの供給が鍵となります。450マイルの航続距離とスポーツカーのような性能が魅力です。素晴らしいドライビング体験を提供し、ルーシッドは顧客の期待に応える姿勢を強調しています。